競輪をもっと楽しむ100のこと in グリーンドーム前橋。さあ、はい、今回はですね、群馬県は前橋市にありますこちら山田グリーンドーム前橋にやってまいりました。いや、でかいですね。でかいでしょ、陣之助さん。今日はこちらをね、はい、徹底的に取材していこうと思ってます。いや、楽しみですよ、うん、あのね、ちょうどよかったです。僕ね、テレビをね、買い替えようと思ったんですよ。売ってません。ここあの家電量販店入ってないんですよ、うん、あの山田って地元企業の山田電機さんがネーミングライツで買っただけで、普通の競輪場ですから。ここ知ってた、知ってたね、知ってた。偶然にも、うん、俺もそう思った。打ち合わせしたもんな、ね、じゃあ行こう、うん、テレビどうしようかな。佐治之助さん、どうですか、やっぱ中入ってきたらまた、ね、迫力もすごいしね。で、まあ、このドームなんで、うん、やっぱ天井がね、はい、こんだけあるっていう、見事ですね、はい。まあ、もちろん、うん、雨が降ってもね、大丈夫ですし、ね、なんといってもやっぱもう夏でも冬でも、うん、暑くても寒くても空調効いてますから、からもう見る側も走る側もこれちょうどいいんですよ、うん、This is 最高にちょうどいいですよね。なんでしょうね、ちょっとこう、あれ空調効いてないから寒いです、ね、ドームすいません。怖い、もう寒いっていうか怖い。マイク持っていかれちゃった。競輪マルシェ。